1号が一緒にカッコつけたくなるようなポーズってどんなのかな。僕のセンスが最高なのは間違いないけど、1号と2人で決められるようなポーズを考えないとな。誰かのポーズを参考にしてみるか。やるじゃない。今の不意打ちはなかなかだったぞ。能力を持っていたとは。ちょっと頭にきちゃったかな。このリクイミ様がどうした。その程度の攻撃で終わりか。こいつのどこにこれほどのパワーが隠されていたんだ。おお、やるじゃないか。スーパーヒーローらしかったぞ。宇宙最速の俺様がやられるとは。この俺がギニュー特戦隊の赤いマグマシーズ様だ。特戦隊隊長ギニュー。なんていうことだ。ここまでやられるとは。手も足も出せないのにやれるなんて。こいつはかつてないほどの面白い戦いになりそうだな。それぞれが好き勝手にポーズをするんじゃなくて、一緒に輝けるポーズを考えることが大事ってことか。うん、分かればいいのだ。分かれば。ちょっと待てい。正義の味方を目指す者がいるとだが、正義のことは俺たちにつきな。俺たちプライドトルーパー第19中の平和を守る正義の味方だ。正義の味方としての心構えを教えてやる。スーパーヒーローがかっこよく決めるぜ。残念、俺が決めさせてもらうぜ。
スピードについてこれるとは。正義は必ず。やるじゃねえか。第11宇宙とかはよくわからないけど、コスチュームとポーズはなかなか良かったな。必殺技に決めポーズはやっぱ熱いよな。よし、それじゃあ今度はこの辺りを守っているヒーローに会いに行ってみるか。心を守っている正義の味方なのか。あなたは誤解を受けない。正義の味方エースアイアンマン1号ライダー参上。期待通りに華麗に参上。じゃないか。邪魔者じゃないな。見てみたけど、僕のよりもかっこいいポーズはなかったんじゃないか。イチゴ、少し付き合えよ。張り切りすぎるな。任務はどうした。見てくれよ、こいつと決めポーズの勉強をしたんだぜ。お前も一緒にカッコつけようぜ。断る。釣れないな。僕が勝ったら一緒に決めポーズ、それでいいな。その程度か。まだまだだな。この私が。ほら、僕が勝ったぞ。一緒に決めポーズな。まず右手はこうで、左手はここに。いや、それじゃあかっこよくないだろ。右手がこっちで左手がそっちだ。今日は僕が勝ったんだから僕の案でやろうよ。正義のヒーローはかっこよくないとダメなんだ。お前のはかっこよくない。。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 。